新潟県三条市吉ヶ平、JR 東三条駅から南東に車を走らせること40分、険しい道を抜けた山の奥地に城の越の清水はあります。この清水の水源は無数の湧き水や沢が流れ込み、湿地となっている須門岳登山道トンデヒラの山頂にあります。約50年前まで吉ヶ平には小さな集落がありましたが、現在ここで暮らしている人はいません。しかし今でもこの清水を守っている人たちがいます。そこには城の越の清水と吉ヶ平に深いつながりがあるからです。この清水が吉ヶ平に何をもたらし、人々とどう関わってきたのか、知られざる歴史を探りました。吉ヶ平、この地の始まりは治承4年、戦で敗れた高倉の宮持ち人が訪れ、その家来たちがとどまり、繁栄の礎を築いたと言われています。当時吉ヶ平の主な産業は新炭、山菜、鷹羽、粘土、銅でした。郊外から12世帯の幸福家族が入植して60人ほどの労働者がいました。この建物は吉ヶ平山荘、別名吉ヶ平自然体感の里といい、山荘のすぐそばを城の越の清水が流れています。吉ヶ平山荘はこの村の出身者を中心に集まってできた吉ヶ平保存会によって2015年9月にオープンしました。ここでは主にキャンプ、川遊び、釣りなどを体験することが可能で、自然を十分に満喫することができます。そんな吉ヶ平はもともと集落でありましたが、昭和45年11月に集団離村という大きな出来事により住民はいなくなりました。なぜ集団離村が起きたのか、また住民はどんな思いだったのか、実際に20歳まで吉ヶ平に住んでいた山荘の管理者の鈴木さんにお話を伺いました。大きな要因としますと、まず非常に豪雪地帯でございますので、12月から、4月いっぱいぐらいまではここはもう陸の孤島になっちゃうわけですね。そうしますともう完全にですね、外部との交流が途絶えてしまいますし、それ以前はですね、自給自足の生活でございました。石油、プロパンの時代にですね変わりますと、ここではですね勤める場所がありません。そうしますと若い人はですね、全部学校を卒業ますと就職に行って県外はじめですね、いろんなところ就職します。そうしますとここに帰ってくる人いません。後を継ぐ人も当然いなくなるわけですから、本当におじいちゃんばあちゃんだけになりますので、同時にですねお金が生活の中心になった時代でございますので、収入を得るためにはですね外に出て働かなきゃいけないと、そういう環境の中でですね43年ぐらいからですね集団離村の話が出ました。それから2年ぐらいかけまして45年の秋にですね集団離村しました。集団離村時鈴木さんは20歳でした。離村に反対する人がいて説得するのに苦労したと言います。集団離村した後にもこの清水を守っている人たちがいます。それは清水と集落の人たちに深い関わりがあったからです。では実際清水が集落に何をもたらしたのでしょうか。城の越の清水があったおかげでですねここにですね生活をすることができたんだと思っています。じゃあどういう役割をしていたかと言いますと、城の越の清水は生活用水、あるいは畑、田んぼ、
の農業用水、同時に今度は冬になりますとですね、上野越の清水を使って、今で言うとですね、住宅のですね、消雪です。多い時はですね、4メーター5メーター雪が降りますので、屋根のから雪を下ろすのをですね、年5回6回は当たり前、10回ぐらい下ろさなければいけません。各住宅のですね、周りにですね、雪を作りまして、雪の中に家が建っているというような状況で、上野越の清水が雪の周りを回っております。で、屋根から下ろした雪が上野越の清水によってですね、溶けると。ここに住んでいる人たちは雪が降って大変だというようなことはないと思います。ごく自然の当たり前のことだよ。雪がなければ上野越の清水もですね、影響してくるかと思いますので、もう本当に上野越の清水とでは生活のすべて、一番大事な水であったと思います。今現在はですね、ここのですね、山荘で提供する飲料水、飲料水に手入れては塩素を入れて消毒していますが、まず飲料水ですね。それと電池が来ていませんので、ここはですね、水力発電の自家発電を回しております。で、足元と音から若干の電気が使えるようになっていますが、それはですね、その上野越の清水を使ってですね、発電をしております。釣り堀もそうです。すべてここにする水はですね、上野越の清水を利用しております。清水の水源は数門岳、そこの雪解けが地下に浸透し、上野越の清水が湧き出ています。湧出口から山荘まではパイプを使って清水を引いており、管理組合は山荘をオープンする前に送水路をすべて点検します。約1ヶ月に1回は送水路の状況を確認し、急に水が出なくなったりしないよう細心の注意を払って管理しています。現在吉ヶ平には誰も住んでいませんが、元集落の人たちが毎年8月の第一日曜日にこの村に集まり墓掃除に行きます。昭和45年に集団離村して以降、50年間一度も欠かしたことがありません。また村の鎮守祭が毎年9月23日に行われています。鈴木さんは今年で70歳。鈴木さんと同じように吉ヶ平で生まれ育った人が減ってきている現状があり、後継者不足が懸念されます。この村にゆかりがある人は今でも吉ヶ平に愛着がありますが、そうではない若者を中心とした人たちの思いは乏しく、これからも吉ヶ平を守っていくことができるのか不安があると言います。上野越の清水は今も昔も変わらず吉ヶ平の地を潤し続けています。それはこれからも変わらないことでしょう。市街地から離れたこの地を訪れ、普段味わうことのできない大自然を満喫し、名水に触れてみてはいかがでしょうか。